いいね、もうね。火花がパチパチパチ。火花がパチパチパチ。今の状況は火花の身長300メートル。火の身長は5センチメートル。みんなの身長1億メートル。はい、みんなで火花たこう。火花の身長100センチ。僕らの身長150センチ。みんなの身長わからない。火の身長は15センチ。身長の高さはいろいろある。火花が高ければ1億4万3894万メートルまで火花がバーンって飛びます。面白い。俺適当に歌ったよ。じゃあ面白いね。1分13秒。そろそろ終わりかな。いや、まだ終わらない。割り箸。割り箸を注入していい？ダメ。注入してくれたらブルンブルン。ダメだね。もうだってお風呂入って寝るよ。これで撮っていい？じゃあ俺がフーフーフーってやるから。それでバーってやらしてあげるから。それはダメだって言ってるよ。ほら。